今日はね、1970年のヒット曲の中からな、ベスト10の第6位に輝いた由紀さおりの曲言ってみるわな。手紙。死んでもあなたと暮らしていたいと、今日まで勤めたこの私だけど、二人で育てた小鳥を逃がし、二人で描いたこの絵燃やしましょう。何が悪いのか今もわからない。誰のせいなのか今もわからない。涙で綴りかけたお別れの手紙。できるものならば許されるのなら、もう一度生まれてやり直したい。二人で飾ったレースを外し、二人で開けた窓に鍵をかけ、明日の私を気遣うことより、あなたの未来を見つめてほしいの。涙で綴りかけたお別れの手紙。涙で